はい、こんにちは。今日はですね、ペチュニアカリブラカオを中心とした春夏のお花、終わりに近づいています。これを冬越しさせようっていうお話になります。ただただこれ大きい鉢を冬越しさせるんじゃなくて、コンパクトに小さくまとめて冬越しをさせる。スペースも取らないし、持ち運び移動もとっても楽なので、そんな方法をお伝えしていきたいと思います。冬越しについてはいくつか方法がありますけど、今日はコンパクトな冬越しということでやっていきたいと思います。じゃあ早速やっていきましょう。どうぞ。さて、冬越しについてはね、いろいろな方法があるんですけども、例えばね、10号鉢とか8号鉢とか大きい鉢を使ってしまうと、すごく場所も取るし移動も大変。スペースがない方にはとってもいい方法じゃないかなと思います。早速見ていきましょう。お花は全部綺麗。よいしょ、ちょっと風が強いですね。今回紹介するのは挿し芽で冬を越してあげる。挿し芽にすることによって小さなポットでコンパクトに場所を取らずに冬越しができるということでですね、僕も結構よくやる方法なんですけども、そんな感じでやっていきましょう。以前に挿し芽をしたものがありますのでね、この辺も紹介していきたいと思います。挿し芽については本当にね、前からよくやっているので今さらやることでもないんですけども、一つだけちょっとやってみましょうか。できるだけ太い枝を選ぶ。しっかりとした太い枝を選んであげます。適当なところでカットする。もうちょっと近くで見てみましょうか。茎が太くてできるだけしっかりとした挿し穂を選びます。そしたらですね、長さを調整するので上の方は落とします。一つだけやりますね。挿し芽はもう何度もやってるので分かってるよって方もいると思いますので、簡単な説明だけで。挿し芽のことでね、詳しく知りたい方は挿し芽、ペチュニア、やっちゃんとかで検索してくれると、過去の挿し芽の動画丁寧にやってますので、その辺出てくると思います。はい、こんな感じですね。上をカットして下葉を落としてあげて、茎の部分ですね、水分を吸収するための断面積を増やすために斜めにカット。はい、これで挿し穂出来上がりました。簡単にやっていきますよ。よいしょ。はい、クッキング番組お料理番組みたいになっちゃいますけども、あらかじめ用意したものがこちらになります。先ほどみたいに挿し穂を調整してカットしたものになります。30分から1時間ぐらい水につけといてあげる。茎から水分を吸わせてあげることによって失敗が少なくなります。はい、ただ僕の場合はあまりこうつけることもなく、結構ざっくりやっちゃいますけどもね、適当大切ですけども、動画でお伝えするときは一応その辺しっかりとお伝えしようと思います。挿し芽用のポットは今回これ3号鉢ですね。直径が9センチの3号鉢。どんなものを使ってもいいんですけども、今回はこれを使うことにします。挿し芽用の土いつも使ってるんですけども、ちょっと今回は省略します。市販の培養土、普段お花を植え付けるための草花用の培養土を使っちゃいます。挿し芽の場合は挿し芽種まき用の培土使った方がいいとは言われるんですけども、僕の場合ね、この草花を育てる普通のね培養土、肥料入りの培養土を使って失敗したことがほとんどないんですよ。なのでね、どっちでもいいかなと思います。慎重にやりたい方は挿し芽種まき用の土、ちゃんとしたものを使った方がいいと思います。さて、しっかり湿らせますよ。土をしっかり湿らせます。挿し芽用の土とか種まき用の土っていうのはなかなか湿らないんですけども、草花用の培養土はね、意外と簡単に湿ってくれます。あとはもう刺すだけですね。1本だけ刺して失敗しちゃうこともあるので、2本とか3本とか5本とか10本でもいいです。とにかくね、たくさん刺しちゃって大丈夫。土に埋める部分は必ず一節は埋めてください。僕の場合はこう余裕を見て一節目、二節目ぐらいまで土に埋めちゃいます。土に埋めて、何しろこう節の部分から根っこがとても出やすいので、
一節は必ず植えてあげる、埋めてあげる、こんな感じですね。今回これが 1,2,3,4,5,6,7 本ですね。7本挿しになるので、仮に1本2本失敗したとしても全然大丈夫です。はい、ざっくりやっちゃいますよ。上からシャワーをやって、挿し穂と土をギュッと密着させます。ちょっと形、向きを直して、っていうぐらいざっくりですね。もしこう土がね乾燥してるか、しっかり湿ってないか心配な方は底面給水しとくといいと思います。ここ半日とか1日底面給水、お水につけておくと、これはこれでおすすめですね。置き場所に関しては風通しのいい明るい日陰、暗すぎる日陰に置いてしまうと光合成しなくてなかなか根っこが出ない、最悪枯れてしまうってことがあるので、必ずね明るい日陰に置いてください。それで土が乾いたら、しっかりと、まあ、シャワーでも底面給水でもいいんで、土は乾かさないように2週間から3週間管理してあげる。だいたい3週間から4週間経つとしっかりと根っこが出てきます。はい、品種によると思いますけど、まあ、4週間経てばほぼほぼ根っこは出てきますね。で、根っこが出てきた状態っていうのがこんな感じですよっていうのをお見せしたいと思います。ポイントとしては、根っこが出るまでは土は乾かさないようにするっていうことぐらいですかね。それと、あまりこれ、まあ、おすすめできないと言いつつも、僕がいつもやってる方法なんですけども、明るい日陰に置くって言ったんですけども、僕の場合は挿し芽の場合でも午前中直射日光ガンガン当たってしまうようなところに置いて普通に成功してますので、お家の環境によってね、挿し芽のね適した場所、挿し穂を置いとく適した場所っていうのがあると思うので、一般的には風通しのいい明るい日陰と呼ばれていますけども、午前中日の当たる場所でも普通に成功します。はい、そんな感じで出来上がったものがこちら、トラネコって品種を挿し芽しました。おそらく5本ぐらい挿してあるんですね。で、試しにこれ日々草ですね。やっぱり先ほどお伝えしたように、市販のこの草花用の培養土に直接挿し芽をしたもの、挿し芽種まき用の土は一切使ってません。さあ、ということでですね、だいたい1ヶ月ぐらい経つとこんな感じになりますよっていうのをお見せしたいと思います。ちょっと2つあるので、こっちだけ根っこの状態見てみましょう。これもね、午前中日の当たる場所で管理してました。ちょっと仕事が忙しくて放置気味だったんですけども、全然大丈夫ですね。はい、どうかな。はい、こんな感じで何本刺してあるかな、 3,4,5,6,7 8本ぐらい刺し目してありますね。3号ポットに8本刺し目をしたもの、出来上がりました。これで管理すれば冬も場所を取らないし、とっても簡単。ただただこれ3号ポットで管理しちゃうと水が乾きやすかったりして、逆に管理がしづらいんですね。なので5号鉢とか6号鉢に植え替えてあげる。こちらが5号鉢、こっちが6号鉢。今回はね、5号鉢ぐらいでちょうどいいと思うので、この5号鉢を使おうと思います思います。カメラアングルミスりましたね。撮影してたつもりが撮影できてなかったので、もう一回同じことやります。鉢は5号鉢、小さくてコンパクトなので5号鉢ぐらいがおすすめです。草花用の培養土に赤玉土を3割とマガンプ K を足したもの、普段僕が使ってる培養土になります。カインズホームの綺麗なお花を育てる培養土っていうのになりますね。オルトラン、秋はねまだまだ害虫が出ますので、害虫予防ということでね、オルトランを入れときます。さあ、
ちょっと同じことをやってしまうことになるんですけども、さっき映ってなかったからね。はい、これも何本かな、 1,2,3,4,5 本、1本枯れちゃったかな。5本刺し目が成功してしっかりと根も張ってます。なので5号鉢ぐらいの小さい鉢に移して植え付けてあげる。15鉢とかの大きいポットを使ってしまうと、もうね、場所を取って取って場所を取って仕方がないので、5号鉢、6号鉢ぐらいをバタバタしてすいません、5号鉢とか6号鉢ぐらいの小さめの鉢を使ってあげると、管理もとっても楽、管理もとっても楽だし、移動もとっても楽。普段は株元からお水を与えますけども、ちょっと葉っぱとかに汚れついてると思うので、今回だけは上からバッサーってやっちゃいましょう。上からお水をかけてしまうと花が傷んだりしてしまうので、基本は株元から、最初だけは上からバッサーとやって汚れを流してあげる。これが5号鉢ですよね。10号鉢で冬越しをしようと思うとなかなか大変なことになります。はい、これが10号鉢ですね。大きさがでかすぎて冬越し大変。冬越し前にある程度こう刈り込みはするんですけども、それでも大きすぎるので刺し目でコンパクトにして冬を越してみましょうっていうやり方がね、とっても場所を取らずにおすすめです。今日が9月の21日なので、刺し目はね、10月いっぱいぐらいだったらね、十分できると思います。12月になってしまうとさすがに気温が下がってしまうので、最高気温が15度ぐらいあればペチュニア普通に成長してくれると思いますので、それまでは刺し目をやっても大丈夫かなと思います。さあ続いてね、管理の場所ですね。これ屋外でそのまま育ててしまうと霜に当たると枯れます。軽い霜ぐらいだったらまあまあ冬越しできたりもするんですけども、なのでこう夜間冷えるときは玄関に取り込んであげたり、お家の中の窓際とかで管理してあげる、明るい窓際で管理してあげるっていうやり方をして、極力霜に当てないようにするっていうやり方をすると冬越し意外と簡単にできます。ペチュニアとかカリブラコアって1年草とは言われてるんですけども、要するに冬があるから枯れちゃうんですね。常にこう20度ぐらいを保っていると1年草とは言うものの、何年も何年もね楽しめるんですね。なので正確に言うとペチュニアカリブラカワは1年草ではなくて1年草扱い。なぜなら霜に弱い、冬に弱い、枯れてしまうから。コンパクトに刺し目で仕立てつつ冬を越してあげるっていうことになります。その他にもこう屋外でもね、不織布っていうものをかけたり、簡易温室みたいのが売っているので、そういったものを使うとね、意外と冬越しできたりします。ペチュニアとカリブラコアだったらカリブラコアの方がちょっと冬越ししやすいかなって思います。実際にカリブラコアを雪の下で不織布をかけて雪の下で冬越しさせたって方もいますので、はい、そんな感じでね、霜に当てないように意識すれば冬越しも可能。はい、何しろこうやって刺し目で5本とか8本とか刺しているので、翌年の春満開になるのが早いんですよ。この秋に植え付けて根を張りますよね。根を張ってある程度こう大きくなりますよね。冬で1回弱ってしまうんですけども、3月頃に出回る買ったばかりの苗と比べればずっと根も張ってるし、刺し穂が5本とか8本とか刺してあるので成長も早いということでですね、ペチュニアカリブラカワの冬越しぜひチャレンジしてみてくれたらいいと思います。その他にもこれ大きい鉢ありますよね。大きい鉢でこのまま冬越しした方が簡単だなって方もいると思うので、次回このね、大きい鉢を冬越しする方法っていうのもやっていきたいと思います。1回で動画撮ろうかなと思ったんですけども、どう考えてもちょっとね、時間が長くなってしまいそうなので、これ8号鉢ですけども、これはこれでこのまま
ね、この植えたま植えたままの鉢で冬越ししようと思いますので、そういったこの大きい鉢のまま刺し目をしないで冬越しをするっていう方法、次回やりたいと思います。ということで、どうでしょう、ペチュニアカリブラカーの刺し目冬越しの方法は以上になります。ということでですね、その他ちょっとまだお話ししたいこともあるので一旦終わりたいと思います。はい、メインの動画については以上になります。ということで、一旦それではバイバイ。さてさて、ということでですね、今刺し目をしたものがこれですね。これ、こちらを刺し目をしたものがこちら。おそらく、まあ、最初の1週間ぐらいが勝負になってくるんですよ。枯れる枯れないのこう瀬戸際、正念場っていうのがだいたい3日から1週間ぐらいですね。それ以上経つとだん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 こう切り口がこうなんかの成分、植物によってきちんと覆われてきてぐたってなりにくくなるんですね。なので最初の3日から1週間ぐらいが刺し目の勝負かなって思います。置き場所については明るい日陰、明るい日陰とは言うものの、僕の場合はこうやって直射日光の当たる場所、午前中だけ直射日光の当たる東側の場所っていうのがあるので、そちらで管理しようと思います。水だけは枯らしてしまうと失敗してしまうので、特に最初の1週間2週間は水は絶対に乾かさないようにします。はい、失敗する方の多くの方はね、何が原因なんだろうな、暗すぎる場所に置いちゃうと結構失敗すると思います。あと葉っぱを残しすぎちゃったりすると水分が蒸発しすぎちゃってくたーってなったりとか、そんな感じが思い当たりますかね。一日中日向だとそれはそれでね、水分葉っぱからどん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 蒸発しちゃうからいけないと思うんで、まあ無難にやるんであれば明るい日陰、直射日光の当たらない明るい日陰、まあ僕みたいにちょっとあの適当大切とか言ってる人は午前中だけ日の当たるような場所でも十分成功すると思います。なぜか成功します。なのでこうなんだろうな、植物を育てることに正解がなかなかないんですよね。で僕のお家と皆さんのお家って環境も違うし気温も違うし、まあなんだかんだいろいろ違うと思うので慣れだと思いますね。なんかコツさえ掴んでしまえば何も考えずに普通に成功しますので、なのであのなかなか刺し目がうまくいかないんですって方もいれば、あ、おかげさまで刺し目簡単にできるようになりましたって方から、なので、まあ、とにかくねやってみること大切、慣れるといろいろ分かってくるし刺し目は難しいものではありません。さてさて、もう一つだけお話ししましょうか。冬越しができるのはペチュニアやカリブラコアだけではありません。どうだろうな、なんかねいろんな植物って冬越しできるんですね。要するに冬の寒さから守ってあげれば、あの一年草と言われているものでも大体のお花はね冬越しできます。ただこの冬の間の管理っていうのがとっても簡単なので、100円ぐらいの苗だったらあのまたそのシーズンに買い直しちゃった方がよっぽどこう手間がかかんないで楽だったりするので、まあ大体ねそのシーズン終わりにしちゃうっていうパターンが多いんですけども、もしもねなんだろうな、例えば日々草、日々草は98円ぐらいで買えると思うんですけども、ちょっと変わった品種を見つけたとしますよね。これもねあのなかなか買えるような日々草じゃないんで、ちょっと冬に枯らしてしまうのはもったいないなぁなんて思って刺し目をしてますね。色が綺麗なやつで、佐藤園芸さんパンジービオラで有名なんですけども、佐藤園芸さんの日々草だったり、オリジナル瓶花って言ってね、こうフリルのついたとっても珍しいのとかあるんですね。なので日々草も冬越しできます。ただただこう日々草の冬越しっていうのはペチュニアカリブラコアよりももっと難しくて、要するに5度とか10度ないと冬越しできないんですね。なので冬の間にどうしても枯れちゃう、どうしてもこう
どうしても冬越しさせたいって方は室内で管理してあげるしかないんじゃないかなって思います。しかも5度とか10度を保たなきゃいけないので相当手間暇かかります。なのでまあ体感性がね0度とかだったら不織布や不織布を使ったり簡易温室を使ったりすればなんとかなるんですよ。でもねこうまあペチュニアじゃないな日々草をはじめこれポーチュラカとかも耐寒性が弱いんですよね。冬に弱い。なのでこう冬越ししたい方はね個別に調べてみるといいと思います。あのお花の名前を入れて耐寒性って検索してもらうとだいたい出てきます。マイナス5度までじゃない5度まで大丈夫ですよ10度まで大丈夫ですよとか出てきますので調べたい品種冬越ししたいなって思う品種があればあのご自分でねお花の名前と耐寒性っていう風に検索してもらえればあのいくらでも記事出てくると思いますのでそんな感じで調べてみるといいと思います。はい、ところでこの日々草の挿し芽僕が動画でも出したんですけどもこれ培養土に直接ブスブスブスって刺して発根してま発根ちゃんと育ってますね。でね 10.5 号ポットかな。これが直径 10.5 センチぐらいの鉢だと思うんですけどもしっかり根っこ出てますね。でこれ冬越しさせるかなどうかなっていう話になるんですよね。来年多分このお花買えないんですよ。その辺でなんかホームセンターで売ってるようなお花じゃなくて園芸店さんのねちょっと珍しいの取り扱ってるところで買ったものなのでなかなかこれ来年買えないと思うので冬越しチャレンジ5号鉢6号鉢に植え替えて室内で管理してみようかなともちょっと思ってます。はい、ということでね楽しみ方は人それぞれなので来年またね新しく買い直すのもいいですし冬越しチャレンジするっていうのもいいと思います。ということでですね今回は冬越しの第1パターン刺し目でやってみようっていうお話でした。以上になります。この後ににゃんこのコーナー行きたいと思います。はい本当に終わります。ということで今日もありがとうございます。本当にそれではバイバイ。過ごしやすい天気になってきましたね。過ごしやすいよーっていうね。ちょっとね、肌荷にやられてたんですよ、実はこれ。気づいた方いるかな？葉っぱの色が悪かったと思うんですけども、肌荷にやられてました。本当にそれでは、パン！お花は全部きれい。にゃんこのコーナー始まるよ。すごいな、馬みたいだね。サラブにゃんこだね。サラブねっこ。はい、じゃあねちょっと2位には可愛いのでこれをあげます。お手ゴロゴロ言ってゴロゴロ聞こえるかな。ちょフライングだよ。お手えらい力づくすごい。2位のスピード、そんなスピードで走ってくる猫はねいないと思うよ。世界に3万匹ぐらいしかいないんじゃない。すげースピードだなニーニー。ちょねーニーニーってさもう足早選手権1位じゃないの。もうないね。でもさいい仕事したじゃんニーニー。偉かねー偉かねーって、偉かねーって言わないでしょ？偉かねーって。
で、2位にあげるよ、ほら。気づいてないけど。そう、今ね、パパにくっついてます、ニーニちゃん。ニーニちゃん、ちょっとくっつきすぎてわかんない。じゃあ、あれだ。もう一回お座りとさ、お手できるんじゃない？ラッキーだね。じゃあ、ニーニ行くよー。ニーニお座り！え、くっつきすぎて映ってないよ。ニーニお座り！えらいんだね。犬みたい。あれ？お座りしたんじゃないの？じゃあ待ってね。お手。それ本当にお手なのか？ニーニー偉いね。上手だね。あ、そうだ。ニーニーとさ、じゃあちょっとさ、彼岸花ツアーっていうのがあるんだって。来てみな。こっちこっち。あ、スズムシ鳴いてる。いいね。ネギと枝豆で、向こうにポーチラカ畑があるんだけど、ちょっとね、あ、お話それちゃってごめんね。ニーニーは、ニーニーちょっと後で移します。へえ、すごいよこれ。うちの奥さんがね、こうイチゴ植えたの。ほら、すごいでしょ。イチゴだよこれ。全部赤いイチゴとね、白いイチゴ、こんな感じで。なんかね、イチゴだらけ。あの、多分ハウスとかやらないので、どうかな、そんなにね、いいイチゴは取れないかもしれないけど、子供たちがこう楽しんで取る分にはいいイチゴ、イチゴ、あの、それなりに食べれるイチゴできます。一株二株買ったやつがね、一株買ったやつじゃないかな、3年ぐらい前に。どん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 増えて、今こんな感じです。ということで、ニーニー、にゃんこのコーナー始まるよ。おいでおいで。はーい、やーい、お利口だね、ニーニーはね。すごい利口だね。いちごの話しててごめんね、ニーニー。そしたらさ、彼岸花咲いてるんじゃないの。ちょっとだけ見に行こうか。ね、おいでおいで、ニーニーおいで。彼岸花、ちょっと色あせてきちゃったかな。にゃんこと彼岸花、これ彼岸花、これにゃがん花。あ、にゃがん花、2匹現れた。2匹現れて偉いね。シロちゃんいないね、どこかな。バーベナがこれこぼれだね。勝手に咲いてるバーベナ、これニーニ。え、すごいね、彼岸花、彼岸花。増えた。これが彼岸花で、これがニャガンバナ。ね、彼岸花勝手に毎年増えますね、増えますね。ほっとけば増えるぞ、これは増えるぞ。昔ね、もっとあったんですよね。いろいろこう荒れちゃったりするとね、イノシシが掘ってる。ほら、イノシシの跡だ。キュウコも食べたりするのかな。ヒガンバだね。まあまあこんな感じで、あの、撮影してるとキリがないので、こうしてニャンコはね、自然と帰っていくことになります。ここでおしまい。彼岸花畑。そしてね、話が長くなるよね。カブトムシとかね、今はいないんだけど、カブトムシの木ですよね、ここもね。多分なんか勝手に出てくるんでしょうね、どんぐりを鳥が運んできてみたいなことで。でね、カブトムシいましたね、何匹かね。
多分カブトムシそれで飼って今幼虫が生まれていっぱいいるんですけども、トムホームさんも飼ってたね。でねここにいたんだけど蜜がね出てて、カブトムシが5匹ぐらいいたかな。もうシーズンが終わりだからカブトムシいないけどっていうね、こう大自然、自然豊かな場所に住んでいると。さあ、にゃんこはどこかな。イノシシでボコボコ、やだやだ。こっちはどっちかな。あ、ニーニかな。はい、こうしてにゃんこは自然へと帰っていきました。おしまい。本当ににゃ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